トイレットペーパーが買えなくなる日が来るのだ。大げさじゃないのだ。香港では今、トイレットペーパーから旅行費まで、ありとあらゆるものの値段が一斉に跳ね上がろうとしているのだ。その震源地は、中東とワシントンにあるのだ。トイレットペーパーまで？それって香港だけの話ですよね。日本には関係ないんじゃないですか？それが大いに関係するのだ。今日この動画でわかることは3つなのだ。香港インフレの構造的な原因、日本の食費への波及ルート、そして今後3ヶ月のシナリオなのだ。サプライチェーン、原油、米中関税、この3つが同時に動いているのだ。でも香港ってもともと自由貿易港で物価が安いイメージがあります。なぜ今になって急にインフレが起きるんですか？何か特別なトリガーがあったんでしょうか？香港はそもそも中継貿易の王様なのだ。輸入して加工して再輸出する、これが香港経済の根幹なのだ。だから世界中のサプライチェーンに直接つながっているのだ。そのサプライチェーンが今3カ所同時に揺れているのだ。第一の震源は米国の関税なのだ。サウスチャイナ、モーニング、ポストの報道によると、米国が中国製品に交換税を課したことで、中国から香港経由で米国に流れていた商品が行き場を失いつつあるのだ。在庫が積み上がり、コストが増え、それが小売価格に転嫁されているのだ。それって関税が上がった分だけ値上がりするってことですか？それとももっと複雑な仕組みがあるんですか？もっと複雑なのだ。例えばトイレットペーパーで考えてみるのだ。原料のパルプはカナダやインドネシアから来る。それを中国工場で加工して香港のスーパーに並ぶ。その流通の各段階で関税、物流費、為替コストが積み重なるのだ。一つ一つは小さくても全部掛け算になると最終価格は3割増しになることもあるのだ。料理で例えると、材料費、光熱費、配送費が全部同時に上がって、でも最終的にお客さんの払う値段だけが上がる感じですよね。しかも値上げした理由が一つじゃないから説明もしにくい。その通りなのだ。そして第2の震源が原油高騰なのだ。 SCMP によると、2026年2月28日に米国がイランへの攻撃を開始して以来、原油価格が急騰しているのだ。香港は食品から電力まで輸入に大きく依存しているから、エネルギーコストが上がると全商品の輸送コストが連鎖的に上がるのだ。サビルズ香港の調査部長ジャック・トン氏の言葉を借りると、中東緊張と原油高がオペレーションコストを押し上げ、企業の利益予測を不透明にしているとのことなのだ。これが第3の震源、多国籍企業の投資、採用凍結につながり、香港市民の賃金が伸びないまま物価だけが上がる状況を生むのだ。賃金が止まって物価だけ上がるって、それ実質的な生活水準の低下ですよね。香港って高所得都市のイメージが強いですけど、実際はどのくらいの打撃があるんですか？数字で見てみたいです。SCMP の報道によると、香港のオフィス賃貸取引はサビルズ集計で1月の76件から3月には42件に急減しているのだ。つまり企業活動そのものが失速しているのだ。加えて香港ドルはアメリカドルにペックされているから、米国の利上げ圧力がそのまま香港の金利に波及するのだ。住宅ローン、カード金利、法人融資、全部が同時に上がるのだ。ただし面白いことに、中期的には逆の動きも来ているのだ。中東の投資家、いわゆるガルフ、キャピタルは、地政学的なリスクを嫌って、香港のような人民元とアメリカドル両方が使える国際金融ハブに資金を移す動きが出ているのだ。SCMP はこれを中長期的な香港オフィス需要の下支えと分析しているのだ。短期は悪くて中期は良い可能性があるってことですか？でも問題は、短期の痛みをどう乗り越えるかですよね。そしてその痛みって日本にも飛び火しませんか？香港と日本って貿易でつながっていますよね。ここまでのポイントを素早く抑えるのだ。香港インフレの3震源は米国関税、原油高、企業活動の失速なのだ。オフィス取引件数は1月比 44% 減という数字も出ているのだ。そして今から話す日本への波及が本当に重要な部分なのだ。日本への波及ルートを深掘りするのだ。まず直接的なルートが2つあるのだ。1つ目は輸入食品の価格上昇なのだ。日本はエビ、魚介類、加工食品の多くを中国、東南アジア経由で輸入しているのだ。香港発の物流コスト上昇はアジア全域のコンテナ運賃に波及するのだ。具体的な数字で言うと、コンテナ運賃が 10% 上昇すると、日本に入る輸入食品の価格は平均米値 2% 上がる計算なのだ。スーパーで売られている冷凍エビ1袋が350円だとすると、7円の値上がりなのだ。小さく聞こえるかもしれないが、これが年間の食費に換算すると、4人家族で年間5000円から1万円規模の増加につながる試算なのだ。年間1万円か。
たかが1万円と思う人もいるかもしれないですけど、コロナ後から続く値上がりの積み重なりとしてみると、もう家計の余裕がなくなってきている家庭には無視できない額ですよね。特に氷河期世代の40代、住宅ローンと教育費が重なってる世帯には厳しいと思います。その視点は鋭いのだ。2つ目の波及ルートが円安の加速なのだ。中東情勢が不安定になると、世界の投資家がリスク資産を売ってドルに逃げる。ドルが強くなると円安が進む。今でも1ドル150円前後で円安基調が続いているのに、さらに10円円安が進んだら、輸入物価は一段と上がるのだ。ちょっと待ってください。香港はドルペック制だから、円安になれば香港製品が相対的に日本で安くなるはずじゃないですか。それって逆に日本に輸入物価の下押し圧力になりませんか？行動と逆の見方もできますよね。鋭い反論なのだ。確かにその側面はあるのだ。しかし問題の核心は香港製品の価格ではなく、中東由来の原油高なのだ。原油は円建てで輸入されない。すべてドル建てなのだ。円安が進むほど日本の石油会社が払うコストは増え、それがガソリン、電気、食品加工のコストを押し上げる。これは香港との相対価格とは無関係に日本国内で起きるのだ。冒頭でトイレットペーパーの話をしたのだ。覚えているかのだ。あれは単なる比喩じゃないのだ。パルプの輸送コスト、工場の電力費、コンテナ運賃、この3つが今全て上昇圧力下にあるのだ。香港で起きていることは、アジア全体のインフレ構造の早期警報なのだ。そして日本はその構造から切り離されていないのだ。では今後3ヶ月のシナリオを予測するのだ。シナリオ A は、原油安定、米中協議進展なのだ。この場合、香港の物価上昇は年率に 3% 程度にとどまり、日本への波及は軽微なのだ。シナリオ B は、原油100ドル超、米中関税全面化なのだ。この場合、香港インフレは年率 5% 超になり、アジア全体の食品価格が連鎖的に上昇。日本の4人家族は食費だけで年間2万円以上の追加負担が現実になるのだ。先輩は個人的にどちらのシナリオの方が現実的だと思いますか？私は中東情勢がそう簡単に落ち着くとは思わなくて、B に近づいている気がしています。先輩の正直な読みを聞いてもいいですか？正直に言うのだ。僕もシナリオ B に向かうリスクの方が高いと見ているのだ。理由は3つなのだ。米中の交渉はまだ出口が見えない。イラン問題は数ヶ月では解決しない。そして日本の日銀利上げが遅れれば円安圧力は続く。ただ、歴史を見ると2008年のリーマンも2020年のコロナ禍も人間は結局サプライチェーンを再構築してきたのだ。今回も3、6ヶ月で新しい均衡点を見つけるはずなのだ。問題はその痛みの時間をどう過ごすかなのだ。痛みの時間への具体的な対策を一つだけ言うのだ。今すぐできることは輸入加工食品、冷凍食品について価格緩和度を上げることなのだ。今後3ヶ月で値上がりする可能性が高い項目に興味がある人はコメントで教えてほしいのだ。あなたが最近値上がりを感じた食品を人数分まとめてコメントしてくれると、この動画の3ヶ月後の答え合わせができるのだ。今日のまとめなのだ。香港インフレの震源は米国関税、原油高、企業活動失速の3つで、オフィス取引は1月から3月で 44% 減なのだ。日本の4人家族への影響は最大年間2万円超のシナリオもあるのだ。歴史は繰り返すけど、知っている人間だけが準備できるのだ。このチャンネルでは毎日海外ニュースを日本人目線で解説しているのだ。チャンネル登録と高評価で応援してほしいのだ。毎週月曜日は週初マーケット展望をお届けしているのだ。来週も週初マーケット展望でお届けするのだ。